はい、というわけでこんにちは、つのなうえの日常ラジオ、略してつなじ。どうもパーソナリティのなうえです。というわけで、やってまいりました。あんな動画を出した後のすぐの、ラジオになるんですが、まあ、ラジオはね、比較的カロリーが低い、動画なんですよ。まあ適当にこうずっとくっちゃべって、それをね、カット編集だけして出す。字幕とかついてなきゃね、そんなに大変じゃないんですよ。まあ、俺の動画って字幕いつもつけてないから大変じゃないんですけど、俺の動画どっちかっていうとネタが大変なのかな。まあフル字幕とかね、クソ大変だし、そういうネタとかは大変なんですけど、これは特にくっちゃべってるだけで、それをちょっとカットするだけだから、そんなにねカロリーがない動画なんですよ、作るのに。なので、ラジオは定期的に出していけたらいいなっていう感じなんですけどね。僕もラジオが好きだっていうのもあって、結構車の中だとね、NAC5 とかね、よく聞いてるんですよ。それこそ俺が中学とか高校だった時は、勉強間とかにさ、スクールオブロックとか聞いてたり、あと鬼玉とかね、結構いろんな、なんかラジオ番組をね、かじりついて聞いてたりしましたね。はい。なんでこういう、ラジオの間の取り方だったりとか、喋り方、BGM、効果音っていうのを、まあ、ある程度は、把握していたりね、するんですよ。だから、絶頂期とかに作ってたラジオは、お便り、皆さんからお便りを募集したりとか、あとね、ステッカーのね、応募、配布とかもしてたんですよ。はい。今全然やんなくなっちゃったんですけれども、本当に普通に皆さんにちゃんと手紙書いて、ステッカー包んで、自分から手紙送ってたことあるんですよ。はい。まあ、そういうこともやってました。で、これであとね、音楽とか入れられたら最高だなとかね、思ってたんですけど、まあ、音楽はね、著作権があるので、流せないんですが、このラジオのね、エンディングについてるやつ、あれもね、フリーで配布されてるやつなんですけど、フリーのクオリティじゃなくない？いやー、俺、すごいなって思うんだよ、歌ね。この BGM はね、ドゥーバシンドロームっていう、YouTuber がめちゃくちゃよくお世話になっている配布サイトがあるんですけど、そこからね、聞くことができます。これ確か、なんだよ、朝焼けの奇跡だったかなっていう曲なんですけれども、ちゃんと、1番、2番、があって、まあ、AB サビ、AB サビ、C サビ、みたいな感じであって、ちゃんとよくできた曲なんですよ。ずっと僕も好んで使ってるんですけど、早くカラオケ追加してくれないかな、この曲。ちなみにこの人のが作っているバルーンっていうね、これもね、いろんな YouTuber のところでお見かけすることがあるんじゃないかなって思うんですけど、この曲はカラオケ配信されてます。はい。朝焼けの奇跡ね、カラオケ配信されてないんですけどね、ぜひ、なんか、配信してほしいなとは思うんですけど、そしたらね、絶対歌いに行きます。まあそんな感じで、ラジオは、自分も好きだし、カロリーも低いんで、まあ、作っていけたらなとは思います。ただね、こうラジオ動画がどんどんね続いていくっていうのもね、まあいかがなものかと思うので、たまに実写とか挟んでラジオやりたいなというふうには思ってるんで、はい。皆さんもね、よかったら、ラジオ、まあ寝る前だったりとか、仕事の通勤、学校の通勤の時とかにね、聞いてくださると嬉しいです。というわけで、つなじ行ってみましょう。はい、というわけで改めまして、ラジオをやっていくんですけれども、前回ね、数日前に、まあ、今後についての動画をね、出させていただいたんですけれども、2万再生ということで、皆さんやっぱりこういうのはね、興味ありますよね。はい。その人の行く先とかね、普段出してる動画は気にならないけどね。そっち見てほしいけどね。この動画は別に見てほしくないけどね。はい。いや、まあありがとうございます。で、なんかコメントもね、すごいいろいろいっぱい来て、すごいね、ありがたいコメントがね、いっぱい来てるんですけれども、なんかね、コメント見てると、俺、あれ？なんか俺引退した？みたいな。あれ、なんか俺引退したのか、もうなんか YouTube に動画上げちゃいけないのかなみたいな。お疲れとかね、いや本当に楽しかったですとか、これから見られない寂しいですみたいなのね来てて、あれ俺これもう YouTube 上げちゃうまいからみたいな、このまま引退した方がいいからみたいな感じになってるんですけど、引退はしません。引退しませんよ。はい。動画の更新頻度が落ちるっ
って明確に自分の中で決めただけで、もう義務として YouTube をやらないよっていう、まあ、こう自分の中で線引きをしたよっていうのをこう伝える動画だったので、あ、いや動画にしてえなって思ったことがあったら動画にするし、全然これからも全然やるんですけど、なんかコメント欄がねそんな感じになっててありがたいんですけど、なんかねすごい寂しい気持ちになりました。でもさ、やっぱこういう動画出すといいなって思うのが、やっぱ普段こうコメントしてくれない人たちもいっぱい見てくれてるわけで、その人たちがねやっぱりこういう時にコメントしてくれて、あ、やっぱなんかいろいろな人に見てもらってるんだなっていうのをねこう実感すると言いますか、まあ、町会議とかもそうなんですけど、普段やっぱりこうネット配信で活動している人たちってまあ、やっぱ数でしかね人を見れてないわけですよ。でやっぱいくらこう数があったところで、まあ、例えばね数千数万の人が見てくれてるものでも、どうしてもやっぱり実感が浮かないわけですよ、そこに人がいないから。でやっぱりこういざねみんなの前に行って、うわーこんなにいるんやってすごい思うんですよね。だからここにこんなにいっぱいコメントが来てくれると、やっぱこんなにいろんな人がね見てくれるんだなって、しかもめっちゃあったかい、めっちゃあったかいコメントばっかりで、なんか本当ありがとうございますっていう感じですね。はい、本当にね気づいたらね29になってたんですよ。皆さんもね俺と同じ時間を過ごしていると思うので、まあね俺の動画を昔から見てくれてた人たちとかは俺と同じような気持ちになってるんじゃないですかね。こう学生からどんどん社会人とかに進化してってさ、まあ自分の気持ちのはずっと止まったままだけど、やっぱり時間は流れてるわけで、で時間が経つにつれて、まあ捨てなきゃいけないこととかやらなきゃいけないことっていうのが絶対に増えてくるわけなんですよ、自分の気持ちは変わらないのにね。でさ、こうみんなそれを捨てられずにいるというか、まあやっぱりこう切り替えるのってすごい労力が多分必要だと思うんですよね。やっぱ去年までこう大学生だった人たちとかさ、まあ大学気分が社会人になっても抜けないだろうし、まあ、そういうのは徐々に消えてったり増えてったりするものだと思うんですけれども、なんかこう自分の中でね気持ちを整理できずに、まあこうずるずると大人になっちゃう人って多いと思うんですよね。まあそれで言うと、まあ、自分もその一人だったっていう感じですかね。いやー29にもなって結婚もして、まあこういろいろさ変わってきたわけですよ、人生が。でもさ、この YouTube って俺が大学2年の時からやってるから、まあ言ったら大学2年からの気持ちがずっと保存されてるわけですよね。そうなってくるとね、やっぱり大学2年の気持ちがねずっとここにあり続けて、なんだろう、こう気持ちの切り替えっていうのがなかなかできないなっていうところはね最近自覚したなって思います。人間って、これ心理学とかでまあ結果出てるんだけど、何かを得る時の喜びよりも何かを失う時の、悲しみの方が 2,3 倍大きいんですよ。なんかね特典とかでしょうもないものをねもらっても、人間ってそれを手放すの、まあ、それちょうだいとか言われてほいってねこうなんかあげられないんですよね。一回自分が入手すると結構愛着が少しでも湧いちゃうというか、まあ、そういう生き物なんですよ。だから何かを捨てる時の喪失ってでかいんで、基本的に人間は捨てないようにね持ってることがねすごい多いんですけど、これもねもう本当そうですよね。 YouTube もまあなんか自分の中で、こう一つ捨てたわけじゃないんですけどね、まあ言うなれば俺大学2年からここまで、まあ全然 YouTube やってない期間もあったんですよ。まあ去年一昨年とかな1年ぐらい全然上げてなかった時とかあるんですけど、ほぼほぼまあ、YouTube のことを考えていたわけなんですよ。だから言ったら大学2年からずっと今の今まで動画投稿を続けていたんですよね。だから頭の中でその休みがあんまりなかったというか、なんかずっと動画のことをまあ考える病気になっていたというか、まあ、職業病ってやつですよね。だからさ、その動画全然上げてなかった日かもさ、あーこれもしかしたらこれを動画にしたら、そういうことをねずっと考えてたわけですよ。でもね別にそれ苦痛なわけじゃないんですけど、言ったらもうずっとなんか頭の中で動画に変換していたというか、この商品これしたら面白いよなとか、うわーこれであのくだらねえ動画撮れんなみたいなとかね、そういうのでまあ、買っていたものとかもね結構あったりするんですよ、動画にはしてないけど。なら言ったら本当に大学2年からずっと動画のことを考えてて休みがなかった。
まあすごい難しいと思うんですよ。もう習慣化していたから、これからねそれを忘れ去ることはね全くできないと思う。スイッチをいきなりこうカチッってね切り替えることはできないと思うんですけど、一回こうね、YouTube ちょっと何も考えないようにしようかなっていう感じでね、あの動画を出したって感じです。いやだってさ、チャンネル登録者数 8.32 だからさ、8万3200人の人がさ俺のチャンネル登録してくれてるわけよ。まあ今だったらね全然8万人なんて、まあ、すごくないですよ。本当にもういろんな人がさボコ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 出てきて、もうすぐ有名になってさ、すぐ10万人20万人いって、でも有名になっていく時代ですから。まあその分分母が多すぎてね、こう目が伸びにくいっていうのもね、目が伸びにくくてね、修羅な、道にもなってきたんですけど YouTube って。まあ昔で言ったらね、まあ動画でも言ったんですけど、昔で言ったら8万人って結構すごい方だったんですよ。割とね新人だったら目がある方だった。まあ今だったらもう別に時効だから全然言っていいと思うんですけど、全盛期の時はこうウームさんの方からね、少しお声がね、ちょこっとねかかったりして、もうちょっとで専属契約だったみたいな ところまで、ね、実は行ったこともあったんですよ。まあ結局ウームには所属してないんですけどね。 そんな感じでやってて、でさ、しかも YouTube のその1個の区切りとして、まあ、チャンネル登録10万人っていうのがあるんですよ。まあ今だったらこう皆さん詳しいと思うんですけど、まあ、チャンネル登録10万人を達成すると、まあ、YouTube から銀の盾っていうのがもらえるんですね。まあチャンネル名と名前が入った、まあなんかそれが欲しいなと思って、まあ、だってさ、なんだろう、やってた、自分がやってたというかここまで頑張った証拠じゃないけど、まあそういうのが物として残ったらすごい嬉しいなとは思うんで、まあ、賞状とかねメダルみたいな感じでさ、そうだからそれが欲しいなと思って10万までは頑張りたいなとか思ったんですけど、まあやっぱ一回ずっと停滞してからさ、まあなんかこう難しいなって感じ始めて、でね多分今ならね達成できる気がすんのよ。っていうのもさ、こう薬理教室に入って、でまあツナッチとして、まあ、キャラを演じて、そしたらそういうそっちからのファンとかもいっぱいついてくれたわけですよ。多分これを聞いている中にも、まあ、薬理教室から知りましたとかって言ってくれてる人はね結構多いと思うんですけど、だからあのツナッチ、ヴィランツナッチになって、まあ、科学系のこととかね、ずっといっぱいやって、まあ、それこそ2週間前ぐらいかな、あのシンナーの動画出したんですけれども、まあああいう動画をねこう上げ続けて、もう多分ねそのままやってればいつかバズって、まあ、10万人ぐらいだったら、まあ、あと 1.7 万ぐらいでしょ？だったらね、全然行くと思うんですよ。ただ、まあ、ね。俺別に、その、なんだろう、科学の専門チャンネルとかをやりたいわけじゃなくて、俺どっちかっていうと、面白いことをね、ずっとやり続けたいわけよ。こいつ何してんだろう、このプンって笑える瞬間、これをね、クスって笑える瞬間をなんか、作り続けたいなとか。なんかそういう風な、の思ってる人間なんで、まあ、勉強もちろん科学も好きです。まあそういうね科学系のことを配信するのも好きですよ。けどやっぱそういう動画で、まあ、10万達成したかったなっていう、もう本当にひねくれてるんですよ俺。もう本当だからね、ツナッチじゃなくてもう俺として、ツロナウヤとして10万達成したかったなっていう気持ちがあって、だからツナッチとしてとっても違うのかな。まあ嬉しさ4分の3減というか、もうめっちゃ下がるんですけど、でしかもさ科学系の動画さ作るのにもう労力かかんのよ。まあみんなにさあまり適当なことを言えないから、そういう知識系の動画ね、だからもうめっちゃ調べて、時にはね、論文もね漁ったりして、英語論文とかもね読んでるんですけど、いやーきついやっぱねそういう系の動画はねきついんですよ。もうほんとなんか精神と時の部屋みたいなね、もう時間があまり進まないような部屋で作業ができるんだったらいくらでも作ってやるんですけど、そういうのね、もうなんなら高校科学を全て授業化して、もう俺の動画見れば完璧になるみたいなものにね作りたかったんですけど、まあそれを作るのにはもう多分人生をねかけないと無理なので、まあやらないんですけど、まあだからねすごいひねくれてるんですよ。ツノナウヤで10万人達成したかった、でもそれはもう多分無理だから、なんかこの10万っていう数字にとらわれてる自分もいるし、頭の中でずっと動画のことを考えちゃう自分もいるし、まあね踏ん切りついてないなっていう風に思ったんで、じゃあもういいだろうと、29にもなったんだし
じゃあもういいだろうと。29か。いや、きちぃ、きちぃ、マジで、本当に29か。いやー、つれーよ、29。まあ、いろいろ人それぞれさ、どこがつらいかってライン引きがあると思うんだけど、やっぱ俺、ここがきついかなって思う。まあ、俺はさ、一応ね、まあ、クリエイターをやっていたわけですよ。動画クリエイターをね。そう。で、やっぱクリエイターって、若い人たちむちゃくちゃ多いし、若い才能を見る機会っていうのもむちゃくちゃ多いわけよ。やっぱりクリエイターにとって若さってメリットではあると思うんですよね。まあアイドルとかもそうよ。若いうちが賞味期限じゃん。まあそれに比べたら、まあクリエイターの賞味期限って長いと思うんだけど、どうしてもやっぱり若い時っていうのは、まあ活力もあって、まあ行動力もあって、とっても、有利だと思うんですよ。何をするにも。なので、29って考えた時に、うわマジか、なんか賞味期限じゃないけど、まあ近づいてきちゃったなみたいな。っていう悲しさがあるなっていう風に思っております。だからまあここが一応20代最後、まあ20代ってやっぱ若いじゃん。30代って言ったらなんかちょっとおじやんおじやん、もうなんかいただかれる方になるじゃん。まあだからね、このここがライン引きかなっていう風に思ったりしてるんですね。しかもなんか28、27もさ、結構怠惰な生活をしたというかさ、まあ、怠惰って言ってもあれよ、別にずっと寝てたとかそういうわけじゃないんだけど、まあ俺の中でこうずっとやっぱ YouTube を作ることが、なんだろう、俺の中でこうアクティブなことだったから、それを全然やんなかったから、なんかすごい怠惰な生活を送ったなって。なんかね、もうやっぱね、このもう大学 YouTube を始めてから、もうクリエイティブをしないっていうのが自分の中ですごい怠惰なことになっちゃうんですよね。いやさ、これもさ、なんか呪いなんだけどさ、もう大学2年からもずっとこういう配信を続けてるわけだから、なんかクリエイティブをしないことイコールもう怠惰みたいな感じになってるんだよね。だからもうなんだろう、普通の生活をしちゃいけないというか、もうなんかそういう焦りじゃないけど、なんかそういうのもずっとあったのよ。どっか友達遊びに行ったり飲みに行ったり、これ普通なの。でもね、これをね、俺怠惰って思ってしまうんだよね。やべえ、全然クリエイティブしてないなって、クリエイティブしないとなみたいな。誰に言われたわけでもないです、クリエイティブしろなんて。いや、なんだろうね、無駄に向上心高いんだよ。嫌な人間だわ。あー、つくづく自分の体が嫌になるよ、本当にさ。いや、もちろん楽しんでるよ、その遊んでる時とかもすごい楽しんでるわけなんだけど、めんどくさい体だねまあそんな感じでいろんな感情が渦巻いて、で、まああんな動画を作ったっていう感じですかね。はい。まあでも、辞める気は、何回も言いますが、辞める気はないし、アクリ教室のツナッチとしてはね、まあ、撮影とか、まあそういうのはね、行こうかな、仕事をしながらでもやろうかなっていうふうには思ってるんで、ぜひぜひ、そこはまたよろしくお願いしますという感じですね。あとね、一つ、自分が活動していてよかったなって思うコメントがね、いくつかあるんで、薬学生、がね、結構俺の動画を見てくれたりとか、あと薬学部入りたい人とかが俺の動画をね、昔見てくれた人たちがいるんですよ。まあ、あの人たちが角さんの動画を見て、まあ、薬学部入るモチベーションを上げてましたとか、まあ学生時代俺の動画を見て薬学生として頑張りましたみたいなね、そういうなんかコメントがちょいちょいあるんですよ。俺が表でね活動している一番の理由っていうのは、もうほんとそれで、まさにそれで、別に俺がね、チヤホヤされたい、もうチヤホヤされたいよ、そりゃチヤホヤされてさ、嬉しくない人間がいないわけないじゃん。もうその角くん好きなんて言われたら、もうそんな俺だって好きって言っちゃうじゃんそんな人間なんて、そんなもん人間の男なんてそんなもんよ、ほんと。はい。やっぱそれ以上に俺が嬉しいなって思うのは、普通の俺の力でも、まあ、誰かのこう人生の何かの糧になれるんだなっていう、まあ、それがすごく嬉しくて、みんなの中に 1% でも 2% でも俺がいてくれて、その 1% とか 2% がその人の人生をより良い方向に進められたらね、もうこんなに嬉しいことはありません。だから、まあ、ちょっとあんまり詳しくはね言えないし、別に俺も詳しくは知らないんだけど、俺がね、母校にいた時に、俺がこの大学にいたからこの大学を受験してくれた人がいるよっていうのをね、ちょっとね聞きまして、マジかと思って、そんなことあるんだと思って、いやー、その出来事っていうのはもう本当に俺が YouTube やってたなって思う理由のトップ5にはもう本当に入るなっていう風に思うぐらい
嬉しいことではありますね。綺麗事で言ってるように思われるかもしれないんですけど、みんなの、まあ、人生の、まあ、何かそんな大きなことを左右するじゃなくても、まあ、落ち込んだ時にこいつ何してんだろうなって言ってくすって笑ってもらえるとか、まあ、そういうなんか人生の何かになってくれたら嬉しいなとは思うんですよ。なんで、まあ、過去動画ねいっぱい出してるんで、最新動画は上げなくなっても過去動画いっぱいあるんでね、もし過去動画見てない人がね、全然見てないよっていう人がいるんであれば、過去動画もおすすめなのでぜひ見に行ってください。まあ一個ぐらいはね、こうクスってなるような動画はねあると思うんで、ぜひそういうの探してみてください。はい、というわけでね、今後ともどうぞよろしくお願いします。はい、というわけで、つならずね、まだまだやっていこうと思うんですが、次はですね、まあ何の話をしようかなと思ったんですけど、やっぱまあ動画でも言ってた音楽の話してーなーっていうふうに思います。いやー、皆さんにはこうね、憧れるものってありますか？なんかこれで飯食えたらいいなーとか、例えばさ、アイドルだったりとか、まあそれこそ有名 YouTuber だったりとか、まあ、そういうなんか憧れるものがあると思うんですけど、まあ自分のやっぱり憧れはね、もう本当にずっとロックバンドなんですよね。もし仮にもう今から何でもなれるよって言われたら、俺はね、やっぱ音楽で飯が食えるようになれたら、もう一番人生で一番幸せかなっていうぐらい、やっぱ音楽に憧れがあるっていう感じなんですよね。もう今じゃ絶対に叶わないけど、まあ学生時代にさ、軽音部入って仲間集めて、で、こうさ、いろんなスタジオとかでさ、みんなで練習したりして、青春を全部そこに使って、小さいライブハウスとかでさ、ライブしてっていうのをね、めっちゃやりたかったなーって思います。俺は、なんか仲間と一緒に何かしたい欲っていうのが結構あって、でね、本当は YouTube も、グループ YouTuber とかになって、まあ、いろいろ友達とみんなでね、ずっと作り上げたかったかなっていう気持ちもあったんですけど、だからね、どうやら俺にはね、カリスマがないんだよね。カリスマねえんだよな、俺には。やっぱチームのリーダーとかになる人とか、あと有名になる人っていうのは、まあ、どこかこう、カリスマ性が、みんなをね、こう、率いることのできる人間なんだよね。だけど俺にね、それが全然なくて、まあ、カリスマがある人って良くも悪くも自分勝手だと思うんですよね。まあそのいい意味でも悪い意味でも自分勝手っていう感じなんですけど、まあ相手の気持ちを考えないとかそういう悪い面はあるんですけど、どちらかっていうとこう相手にも世界を共有して、その世界にこう一緒についてきてくれるようにこう引っ張っていくみたいな、まあそれがやっぱカリスマ性のいいところかなみたいなのは思うんですけど、自分はね、やっぱりね、人の気持ちとかを第一優先しちゃって、仲間とかね、そういうのを。だからね、こう自分の世界に連れていけないな、みたいなね、ところをね、ずっと思ってるんで、多分、俺が学生時代にそういうバンドとかやってても、なんだろうね。なんか、あんまりこう、ふざけたこともしないというか、割と現実路線といいますか、まあそんなところで、まあうまくはいってなかったんだろうなっていうふうには思うんですけど、だからさ、こう YouTube でも、こうずっと今の今までこう一人でねザーってやってきて、まあ、これから音楽もう向き合おうと思ってるんですけど、まあ、これもまあ多分一人で向き合うことになるかなっていう風に思いますね。本当はね、切磋琢磨する人間が欲しいよ。一緒にガチで決意してガチでこう一緒に進んでいく仲間みたいなのが、ね、いたらね、すごく嬉しいなとか思ったりはするんですけどね、なかなかうまくいかないというか。いいなぁ、カリスマ欲しいなぁ。カリスマ性ね。てかさ、カリスマって、検索したらなんて出てくるの？カリスマ。ことバンクによると、カリスマっていうのは、人々の心を引きつけるような強い魅力。またそれを持つ人。まあそうだよね。うん。マジでね、俺に。いや、まあ、YouTube もね、カリスマがないって無理なんだよね。引いていけないんだよね。いや、俺さ、YouTuber、とかいう YouTuber、あんま好きじゃないんだけど、見たことないよ。食わず嫌いしてんだけど、カリスマあるなって思う。そこら辺はすごいなって、すごい思います。
はい、いやなんだろうね、俺カリスマある人好きじゃないのかもしれない。いや、やっぱ自分が持ってなくて憧れてるから、嫌いになっちゃうんだよね、きっと。うわ、なんかチッみたいな、そういう感じ。いいなカリスマ、俺も欲しいな。なんかね、いやなんだろうね、まあ、友達とかと一緒にさ、みんなで人生全部かけてなんかやってみたかったなって思います。いやだから俺の友達にね、あのメインフェイズっていう、まあ、YouTuber グループがいるんだけど、そのグループはさ、ね、あの本当に俺と同じぐらい、もう十何年ぐらい YouTube をやってて、最近こうやっとね盛り上がってきた、すごい最近盛り上がってきたグループなんですけれども、いやでも本当にずっと友達とこう YouTube をずっと命かけてずっとやってきたんですけれども、もうずっとやめないでずっと頑張ってねやってきたんですけれども、もう最近やっとこう芽が出てきて、うわすげえな、ここまでずっとみんなでよく頑張ってこれたなとか思ってるんですけど、同時にいやいいな、俺もこの場にいたかったなとかね、ちょっと思いましたね。やっぱなんだろうね、俺人と何かを一緒にするってことに憧れてんだろうね。カリスマはないけどリーダーやりたかったなとかね、なんか思うんだよね。うん、ちょっと話はね音楽からそれたんですけども、まあ青春のすべてを、まあ、ロックに捧げたかったなっていうのは一つ、まあ運動部ずっとやってて、まあ、楽しかったんで全然後悔はないんですけども、そういうのもずっとやりたかったなって思ってて、もうそっから本当中学校の頃から音楽をやりたいなっていう気持ちを持ったまま、別に努力もすることもなく、まあずっとずるずるそんな気持ちだけ持って、まあ体現総合だけ吐いて、まあ、ここまで来たんですけども、そんな体現総合は吐いてないか。まあじゃあね、ここで踏ん切りをつけたんだったら、一回また音楽をね、まあ勉強する、一から何かを勉強する人間になってみようかなっていうことでね、まあここからやりたいと思います。もう幸いなことに今は一人でも音楽を作れる、まあ時代になりましたから。昔はさ、デスクトップミュージック、まあ DTM って言うんだけど、まあこれがなかったから、もう本当に、まあ、バンドね、バンドメンバー、まあ、ギター、ベース、ドラムのね、このバンドメンバーでいろいろ音を作って、まあ多分曲を作ったと思うんですけど、今はもう家で一人でパソコンをカチカチするだけで、まあできてしまうということで、まあ良い時代になりましたよね。だから、まあこう、一人の人でも活躍できるような時代になったので、まあカリスマがない俺でもチャレンジができるような世界になった。だったらまあ、やってみるかということでね。でまあ一回それをやってみようと思っていろいろ機材を取り揃えたんですけど、もうねむちゃくちゃ大変なのよ。いやー覚えることが多すぎる。だってさ、それこそさ、まあ例えばさ、まあ曲を作るだけだとしたら、まあ作詞がまず必要でしょ。まあ作詞もやっぱりさ、そのまあ作詞、まあこう降りてくる人だったらいいよ、まあ天性の天才タイプだったらさ、まあ、スラスラ書けるのかもしれないけど、別にそんな人間じゃないから。でちなみにね、俺大学の頃に、まあ家から通うの1時間半以上かかってたんですよ。だから、まあ、電車の中で、まあ、作詞とかで実はやってたんですよ。もう音楽を作りたいなってずっと思ってたから、スマホのメモ帳になんかねいろいろ作詞してたことがあるんです。今でも実は残ってるんだけど、もうねやっぱ稚拙な文しか出てこないのな。なんでロックバンドの人たちはみんなあんななんか素敵な詩が出てくるのか。うん、自分才能ねえなってずっと思って封印してるんですけど、まあでもなんだろうね、消すのもちょっともったいないから、後で見返した時になんか面白いことになるかもしれないから一応残してはいるんですけど、ああ稚拙だよなって思ってたりして。作詞ハードル高いじゃん。で作曲ね、作曲もハードル高いでしょ。しかも一人でやるってなると、ギターベース、まあ、ドラムを基礎に、まあこれをまず、まあ、どういう使い方をするのかとかね、そういうのも覚えなくちゃいけないわけじゃん。でプラス DTM が流行ってる時代ですから、ギターベースドラムに加えて、まあ、キーボードだったりピアノとか、あとはもう弦楽器管楽器、いろんなものをまあ組み合わせられるわけですよ。でそういうのもさ、使い方を覚えていくというか、まあ、演奏の仕方を覚えていくというか、それすごくむずくない？ゼロからさ、それ学ぶってみんなどうしてんのと思って、ボカロ P の人たちはなんでそんなみんなさうまいのと思って、使い方が
で、そういうのも学ばなくちゃいけないじゃん。まずもうあれね、作詞作曲でこのハードルよ。でしかもさ、まあ、DTM のソフト、こういうのもさ、また一から覚えないといけないわけじゃん。例えば、まあ、DTM ね、一応 DTM のソフト買って、まあ、いろいろこういじったりしたんですけど、まあ、例えばさ、そのギターのテクニックなんかにカッティングっていうのがあるんですよ。まあ、カッティングっていうのは、あの指を、まあ、軽く押さえて音を出ない状態にしたまま 音を出すっていう、だからジャカジャカっていう音が聞こえるんだけど、そのカッティングとかってどうやって出すのとか思って、あとはチョーキングっていう、あのギターの弦を上にこうグッと上げることで 音を半音とか1音を上げたりするテクニックとかあるんだけど、そういうのどこで操作するみたいな。だからまあそのソフトのいじり方とか、あとはまあ PC へのつなぎ方っていうのもやっぱりネックになってくるわけですよ。ね、よくさ、言われるんだけどさ、なんか YouTuber やってるからパソコンとか得意なんでしょとか、なんかそういうこと言われるんだけど、得意じゃねえから、得意じゃねえから、めっちゃ調べてやってんの。だからさ、よくお母さんとかにさ、なんか機械得意でしょなんかやってよって言われるんだけど、違う、そう、あなたのために調べてあげてるだけね、俺もやり方知らんよみたいな、そんな感じでいつも思ってんだけど、俺知らんよ別に、パソコンのいじり方なんて全然、本当に。で、このさ、収録の仕方だってさ、なんか適当にやったらできたみたいなさ、そういう感じだから。で、DTM 始めるにあたって、そういう機器の接続とかも難しいんよね。まあ、もうほんと数々のハードルがさ、DTM には存在してるわけよ。そういうのを目の当たりにして、あ、これはやばいと思って挫折しちゃったんですけど、覚えていくしかないですね。もう本当にあの時、もう大学2年で YouTube を始めようって思ったあの時みたいな気持ちで、なんかやるしかないんだなって思います。マジであの時しんどかったよ本当に。あれいつかな、大学2年の秋ぐらいだったかな、友達に俺 YouTube やりてんだよねとか言い始めて、本当夏休みの最後の方ぐらいだったんですよ。でそれでまあなんか最初に一緒に動画撮らないみたいな感じで行ったんですよ。でもそいつは別にそんなに動画に乗り気じゃなかったんで、まあ俺のその動画を作る様をずっと観察じゃないけど、まあ隣にいてくれる役だったんですけど、俺ん家来てさ、動画撮ってさ、でその動画編集ソフトみたいの入れて、動画その撮った動画をその編集ソフトの中に入れて、で切ったりしてエフェクトつけたりしてっていうのを、あのね、オールでやったんよ。1日もかけてずーっとねやってたんよ。でその後友達は帰っちゃったんだけど、3日ぐらいマジでもうほぼ飲まず食わず寝ずみたいな状態で作ったよ動画で、それでやっとできたみたいな感じで、あの時の活力すげえな、今欲しいなとは思うんだけど、いい思い出だね、いい思い出だ。うん、それぐらいの熱量があったんだよね。いや、それを思い出して一回自分を音楽にもっとなんかハマらせて、で DTM で音楽作りたいなって思います。はい、なので、まあ、あの熱量っていうのをもう一回自分に思い出させるために、いろんなライブ来てーなーって思ってます。いや、最近はね、あの多次元制御機構よだからね、ライブに行きたかったんだけどね、ちょうどその日に予定があって、いやーね、チケット余ってたっぽかったからね、買って行きたかったんですけど、いやー、ダメでしたね。まあ、あのライブといえばこのサムネにもなってる、まあ、ロッキンジャパンに行きまして、まあ本当楽しかったですね。いや、やっぱロッキーはね、1年に1回ね、あの接種しないとダメですね。僕はね、8月の4日に行ったんですけど、行ったのが北に立つや、まあ北に立つや1曲しか聞いてないんだけど、ほぼ知らないから、魚もんはねずっと大好きなんですよ。はい、でそっから、結束バンド行って、でピープルワン行って、で本当はその後スキマスイッチ行きたいなとか思ってたんですけど、ここで熱中症、もうピープルワンの時ぐらいにもね、もうやばくて、もう日差しがもう死にかけたので、一旦休憩ということでね、スキマスイッチをね、あの横目にしながらかき氷とか食ってるタイムにしてたんですけど、で復活して、カナブーン行って、リサ行って、アシカン行って、バウンディ行って、ずっと真夜中のいいのに行ったって感じですね。いやー、最高だったね。やっぱな、スペースは超楽しいね、本当に。真っ黒になっちゃったんだけどさ、ほんと焼けすぎて。いや、で、しかもさ、前回のロッキーの時にね、確かね、こう、入り口に何かシーブリーズみたいのを無料配布してたんですよ。で、マジこれもらっていいのと思ってね、そのシーブリーズもらってって塗ってたんですけど、シーブリーズじゃなくて、なんかね、それね、サンゴイル、
サンゴイルじゃないけど、なんか日焼けを加速させるようなやつでね、去年すっげえ真っ黒だったんですよ。それを塗ってやばいよ、むっちゃ焼けた。もう家帰って気づいたの、なんでこんな焼けてんだろうと思ったら、それが日焼けするやつで、おい日焼けするやつかよみたいな、じゃあなんか日焼け止めみたいな感じでなんか出してんじゃねえよみたいな感じで、で今年はちゃんとね、日焼け止め、なんか湘南美容外科で日焼け止めもらったんですけど、まあそれ持ってったんです。でそれ塗ってたんですけど、なんかむちゃくちゃさ、後で見たらさ、なんか市販のやつよりさ pH とかさめっちゃ低くて、え嘘、こんな日焼け止め性能ないのって思ったんですけど、まあそれを一応使ってたら使ってたんですがね、見事に日焼けしました。はい、真っ黒、こんがりです。焦げパンです、焦げパン、焦げパン懐かしいな、やばいな、焦げパン、焦げパン懐かしいとか言ってる時点でもうやばい。焦げパン知ってますか皆さん。平成に流行ったんですよ、焦げパンって。まあ女の子の間にね焦げパンやべえ。あで焦げパンね、今これ分かった人たちはもうダメですよ、おじさんおばさんですよそんなことはないですけどね。でまあそんな感じで、まあ、そう回らせてもらったんですけど、でやっぱね今回の MVP はまあアジカンっすよ。もうねアジカンはずっと大好きで、ほんとねもう何回も、ロッキン、あとカウントダウンジャパン、いろんなところでねもう何回も聞かせてもらってるんですけど、やべ何回聞いてもいいなって思います。で、ね、今回やっぱ面白かったのが結束バンドがいたことですね。まあ、結束バンド、アニメねボッチザロックに出てくるバンドなんですけれども、でそのボザロの中に出てくる結束バンドっていうバンドなんですけど、むちゃくちゃ売り出し頑張ってて、ワンクールのアニメが終わったんですけど、ワンクールのアニメでアルバム1枚と EP1 枚出てるんですよ。だから全10曲から15曲ぐらいオリジナル曲出てるんじゃないですか。オリジナルですよこれ、曲全部で、この作詞とかを、提供しているのがもう本当に有名なバンドの人たちとか、あとね誰がいたかな、あのカナブーンのマグロさんとか、あのペギーズの人とか、魚もんの藤森さんとかも提供してて、ほんといろんな有名な人たちが作詞とか作曲したりしてすげえ盛り上がってて、で今回は、その曲を、声優さんが歌うっていう感じで、結束バンドが出てました。でこれびっくりしたのが、ロッキンって公式物販もあるんですけど、横にアーティスト個人の物販もやってる列があるんですね。でまあ大抵こう有名な、でかいステージを構えてる人たちはすごい大きな、テントをもらったりしてるんですけれども、びっくりしたのが一番混んでたのが結束バンドだったんだよ。マジかと思って、結束バンドみたいな。確かに結束バンドのグッズってあんまりまだ出てないと思うんですよ。だからまあ転売の人たちもいたんじゃないかなとか思うんですけど、それでもむちゃくちゃいっぱいの人が並んでて、いや結構何分待ち、1時間待ちとかだったんですよね、入場から。でもう多分速攻売り切れたんじゃないかなっていうぐらいで、マジかと思って、いやー結束バンドの強さをそこで知りましたね。で今回このロッキンが良かったなーって思うのが、俺の中でちょっとストーリーがあって、まずそのサカナモンっていう俺が好きなバンドがいるんですけど、まあ、このね、ボーカルギターの、藤森さんって方がいるんですけど、その人が、結束バンド楽曲を提供してまして、まあ、それが光の中へっていう曲なんですけれども、これはね作中、そのアニメの作中の中ではね使われていない、まあ、曲なんですけれども、うん、これをね、演奏してくれてて、その藤森さんの声で、おーすごいすごいすごいってなったんですよ。で次に、まあ、結束バンド聴きに行って、でここで、まあ、声優さんがねこう入れ替わり立ち替わりでこういろいろな曲を歌ってたんですよ。まあ、それぞれそのバンドのメンバーでなんか持ち曲みたいのがあるんで、でぼっちちゃんの持ち曲がアジカンの転がる岩君に朝が降るっていう曲なんですね。じゃあ絶対これやるだろうなって思ってたら本当にやってくれて、でそのさ曲を始める前に大先輩の曲をやらせていただきますみたいなこと言って、うわーと思って、でこれで転がる岩君に朝が降るを聴けて、でその後に、アジカンにつながるというねなんとも言えないね、このなんかいい流れがありました。ここで本当はカナブンのマグロさんがディストーションっていう曲を、まあ、結束バンドに提供したんで、ここでディストーションカナブンの枠でやってくれたら、うわめんごく今日今回めっちゃ熱いじゃんみたいな、もうどのステージも相互作用してあっちいいじゃんって思ったんですけど、それはなかったんで、まあ、そこやってくれたらちょっと完璧だったなとかちょっと思ったんですけど、はい、
いやあのステージに立ちてえなって思いますよね。人間ならね、やっぱ人間なら憧れちゃうよね、あのステージね。そんなこともないか。まあこっからちょっと、まあこっからちょっとね、また挫折するかもしんないですが、とりあえず音楽に頑張ってみようかなって思います。で、あともしこのラジオを聴いてる人がいて、私 DTM やってるよとか、僕ちょっとバンドやってるんですよねとか、なんかそういう人がいたらちょっと話聞かせてくれませんか。なんかね、ちょっと DM とか送ってきてくださいよ。ちょっとなんかいろいろ話聞きたいなというか、まあ音楽欲を高めたいというか、そういうなんかどういう風に活動してるのかとか、なんかもうなんかいろいろなんかちょっと聞きたいことがあると思うんで、なんか もしよかったらなんか DM とか送ってきてくださいよ。じゃあまあ今回は、そんな感じで終わりにしていきましょうかね。また次回ももしかしたら気が向いたらね、動画からラジオを上げると思うんで、その時はどうぞよろしくお願いします。というわけで、See you next time. じゃあな。